どうも、エルビーバディーズ小谷ゆりと朝比奈鈴香です。なんかりえさんみたいですけど、どうしましたかね。実は今日はりえにドッキリをしたかった。やった。りえの弱点知ってる？弱点、え、わかんない。なんだろう、バンジージャンプですか？やったね。やったでしょ。バンジージャンプも苦手だと思うんだけど、ホラーとかお化けとかを苦手だって言ってて、言ってたということで、本日の企画、トイレに貞子いるのが一番怖い説、りえで検証したいと思います。やばくないそれ。リングの貞子知ってるでしょ。分かる。その貞子がトイレを開けたらいるっていう、ただ単純な企画です。単純だけどさ、絶対怖いよね。まあ、知らないで開けて、いたら怖い。だってこういう髪の毛のあれでしょ、きっと。こういう無理、想像しただけでやばい。お化け屋敷さ、ダメだから、絶対無理だと。でも私らもダメだけど、りえちゃんマジお化け屋敷ダメって言ってたよね。言ってた。多分一番ダメかな。本日貞子役を小谷ゆりがやらせていただきたいと思います。せーの。はい、ということで、着替えました。どうこれがトイレにいるって思ったらやっぱ怖いよね。トイレね、そんなめっちゃ明るくないもんね。そう、薄暗いから、で、座ってるんでしょ。怖すぎる。漏らしちゃうのがね、ビビってね。キラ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 ってしとくから。そうだね。それではレッツ。ということで、ゆりちゃんが準備できたみたいなんで、覗いてみたいと思います。おぉ、怖くない？ちょっとさ、うつむいてるのがやばいの。ゆりちゃん、どう、いけそう。いや、いけるでしょ。やばい、めっちゃ怖い。薄暗いから、怖さ倍増って感じ。どうなるのか、それではやっていきたいと思います。あ、そうだね。
待ちすぎて。そうだよね。どんぐらい待ったんでしたっけ？あの1時間ちょっとぐらい待ってました。そうそうそう。でもさ、そうこれがあの本当だよね、リアルだよね。トイレ、ね、今日行きたくなかったんだ。そういうことだよね。しかもさ、行ったと思ったらさ、扉閉めんのよ。早すぎてさ、リアクション取らしちゃったから。なんかしようかなと思ったのに、すぐパタンと閉めるから。いや、怖いよ。怖いよ。それ閉めるよね。それが本当の、あの、リアクションですよ。そんなの、リアクションがさ、いるからって、開けとくのは、ね、テレビのやつでやってる。これ、本物のやつ、トイレ開けて、こんなの絶対おかしいよ。怖いな。まあ、怖いよ。怖いわな。しかも、ゆりちゃんはちょっと体調悪くて遅れました。気に入ってたから。絶対ゆりちゃんなんかいないもんだと思ってみたよね。誰をトイレに誰だと思った。もうガチのなんかヤバい人がいると思って見ちゃいかない。そう、絶対あかんと思って。うわー、分かったでしょ。もうみんなも苦手だと思うけど、お化け屋敷絶対ダメダメダメ、絶対行きたくない。もう絶対行きたくない。いやダメダメ、こんなんが何十体もいるんでしょ。この後もトイレ気をつけてね。あ、ま、もうほんまやで、ね、もう家帰ってこい。行けないやつだよこれ。すごい。家のトイレとかも気をつけて。家のトイレにユニがいるみたいな。最後閉めてよ。あ、そっか、なぜか閉めてよ。でもあれだ、それでは以上、トイレに貞子いるの一番怖い説でした。チャンネル登録よろしくね。お願いマスター、ちょいと話を聞いて、振られたの男なんて、あ、優しいマスター。Oh, God.